テレビ局でもなんかできることって感じたんだけど、ご希望されてる会社じゃないといけない理由ってありますか？でも解決しないですよ。なんか志望動機が嘘くさいって言われたのがちょっとムカついたんですけど、本当に言ってるのに。どうもしゅんです、こんにちは。今回は内定の登竜門広告業界バージョンということで、実際に広告業界を志望している就活生の方に、来ていただいて、即内定がごめんなさいかっていうところのジャッジをしていただくという企画になっております。世界一お金の道場という名前で YouTube やっております。新卒で博報堂という会社に入りまして、商品やトレーダリーなどの担当をしておりました。テレビ CM に精通しています。広告業界何でも聞いてください。よろしくお願いします。株式会社サイバーエージェントの新卒採用人事やっております、西川愛と申します。新卒採用人事としてリトル採用活動させていただきます。よろしくお願いします。市川東と申します。今ですね、インフルエンサーマーケティング事務所でマネージャーをやっております。元の新卒で、電通に、6年ほどおりまして、そこから、タイに、2年ぐらいで転職に、います、はい。よろしくお願いします。立教大学経営学部国際経営学科の西村千尋と申します。私は大学生活でいろいろなことに挑戦してきました。大学1、2年生ではスターバックスではアルバイトに全力を注いで、大学3、4年生の時には去年の9月から今年の7月までスイスに長期留学をしておりました。本日はよろしくお願いいたします。私の強みは目標に向かって努力ができるということを挙げています。で、具体的なエピソードとして、大学2年生の時に IELTS という留学の応募に必要なスコアを 5.5 という大学受験の基本レベルから 6.5 という英検準1級の上級レベルにまで上げたというエピソードがあります。私はこの目標を達成するために毎日2時間勉強に当てただけではなく、自ら語学学校を探して自分で勉強しました。で、その結果留学も達成することができて、私のこのように私の強みは自分の目標に向かって努力ができることだと思っております。まあ、今まで人生っていう中で何か取り組んで、挫折失敗困難があった話、そしてそれをどう乗り越えたのかっていうのを教えてください。ありがとうございます。私が大学生活の中で最も挫折した経験はスターバックスでのアルバイトの研修の時期の出来事になります。まず私は3ヶ月間で終わるという研修プログラムに6ヶ月かかってしまったということがありました。その中で自分がお店にいる意味だったりを見失ってしまって、お店を辞めるか迷った時に、私は2つの行動をしました。1つ目が自分の強みである接客というところを伸ばすというところと、2つ目が先輩にフィードバックを求めるようにして、フィードバックを求めた後にここまでやってこういう結果が得られたという報告までを徹底することを心がけました。その結果、研修に合格できただけではなくて、周りからの信頼を得ることができて、4年間今でもそのアルバイトを続けています。あれ、ちなみにその研修期間が終わった後のエピソードでいうと、はい、どんな挫折失敗困難がありましたか？研修期間の後に、そのテストに合格したにもかかわらず、レジ業務とバーでドリンクを作る業務があるんですが、そのドリンクを作る業務に人一倍時間がかかってしまうというエピソードがあって、その結果店長にお店ちょっとやめた方がいいんじゃないのっていうことを言われてしまうということがあり、私はそれが挫折だと思っております。でもスタバって世界でナンバーワンのチェーン店なんで、マニュアル化されてると思うんですけど、確かにそれだけで見るとマニュアルを覚えて自分で実行するっていうだけなんですが、私の一番のその時の弱点としては、そのレシピを頭で思い浮かべながら動くっていうことがすごく苦手だったので、レシピを覚えていても頭が真っ白になってしまって動けないということがあったので、それが挫折だったと思っています。はい、わかりました。スイスの留学についてもいろいろとお聞きしたいなというふうに思っているんですけれども、はい、そもそもなぜスイスっていう国を選ばれたのかというところから教えていただけますか？ありがとうございます。スイスを選んだ理由は大きく分けて2つあります。1つ目はヨーロッパ留学がしたかったというところと、2つ目はスイスはヨーロッパの中でも真ん中に位置しているため、さまざまな国籍の方に会ったりだとか、さまざまな国の文化に触れることができるという期待を持ってスイスを選びました。行く前と行った後でギャップって何かあったりしましたか？ありがとうございます。行く前と行った後のギャップで言うと、大きく分けて2つあると思っています。1つ目はスイスの物価が高く、日本との生活スタイルが大きく異なること。で、2つ目は日本に比べてカフェの文化があまりないというところで、私はとてもカフェが好きだったので、そこはショックを受けたポイントでした。
でそのスイスの留学っていうところを経て、はい、一番これ学んだなとか、うん、今後の人生にこれ活かせるなみたいなポイントって何かあったりしましたか？ありがとうございます。私がスイス留学において一番学んだと思ったのは、ありのままの自分に感謝して自分の強みを生かした幸せを実現したいと思えるようになったことです。でこれは様々な考え方を経て、もともと人とすごく比べてしまって自分の足元にある幸せに気づけなかったんですが、エジプト旅行の時に自分よりも貧しい人だったり貧富の格差を見たことによって、その中で自分のその手元にあるものがどれだけ幸せか、家があることとかお布団で寝れるっていう当たり前のことがどれだけ幸せなのかを、まあ、旅行とか他の国の方々との会話を通して知って、自分の今ある幸せに気づけるようになって、自分なりの幸せを築けるような覚悟ができたと思っております。わかりました、ありがとうございます。ありがとうございます。目標に向かって、まあ、努力されることが得意っていうふうにおっしゃってたと思うんですけど、はい、何を目的で行ってそこで何が達成できたのかっていうのを教えていただけますか？ありがとうございます、先ほども少し申し上げたように、スイスに行った一つの理由であった多文化に触れるというところは達成できたと思っています。その中で私が達成したこととして、留学生に向けた交流の場の創生を行いました。前提として私は2学期間スイスに留学をしていて、1学期目の一番最初に感じた情報不足だったり、学校が提供している留学生交流の場の不足に問題感を感じて、2学期目から来る人にはせっかくスイスで過ごす時間を有意義に過ごしていただきたいと思って、オンラインとオフラインの両方で交流の場を作りました。オフラインではディナーパーティーだったり映画を一緒に見る会を作って、オンラインでは Facebook のグループを作って70人ほどの留学生を束ねました。その中でやはりその私が1学期の時に気づいていた多文化に対する知識が、そのプログラムコンテンツ力だったりにつながっていたと思っています。多文化ってどういう文化ですか？ありがとうございます。具体的に言うと、先ほど申し上げたように本当に世界中いろいろなところから来ている方がいて、主なところだとヨーロッパの国々とアジアからの方々が多かったです。ありがとうございます。私が広告業界を志望する理由として2つのことが挙げられます。1つ目は、若い、人々の意思決定の機会を多くするということと、2つ目が、日本にいる人たちにより自分たちの日本で起こっていることに対して自分事として捉えてもらって日々の生活を豊かにするという、この2つの理由から広告業界を志望しています。2つ目の理由もう一回教えていただきます。はい、2つ目の理由が、その今日本で起きていることとか、その1つ目が選択肢を多くするで、1つ目がその選択肢を多くするところで、2つ目としてその1つ目が選択肢を多くすることで、1つ目がその消費者に対しての選択肢を多くするというところと、2つ目がそのクライアント様、その広告会社に頼ってくるクライアントの様が持ってる問題を解決することによって、かつそのプロダクトとかサービスを届けることによって、そのお客様たちにもの課題解決につながるっていう私の持論があって、人の課題解決に寄り添うためという観点から広告業界を志望しています。正直言いますよ、はい、正直に言うと、はい、ちょっと綺麗事すぎるなっていうふうに思っていて、なんか本心で喋ってるのかっていうのがすごく疑い深い感じました。なんで説得力ないんですよね。なんでなんかもっと本心でなんかもっと違う理由があるんじゃないかと思っちゃったんですけど、実際リアルなところどうですか？実際リアルなところで言うと、メディア媒体を使って日本をエンパワーメントできるプログラムを作りたいというのがあって、これは紛れもない本心です。それを思うようになったきっかけは留学が大きく関与していて、私の友人にとって私は日本の代表として日本人としてどう振る舞うかっていうのが日々すごく見られていて、その日本人ってアイデンティティを強く留学生の時に感じました。でもやっぱり日本に帰ってきて感じたのは、日本をこれから作っていくとか、日本をこれ今その作っている一員っていう感覚が著しく低いなと思ってしまったので、主に社会人だったり今から日本を作っていく若い人向けのそういうコンテンツだったり社会問題などを定義する広告に従事したいなと思っています。具体的にどういうコンテンツ、そういえばそういうのを考えられるんですか？
私がメディアを通じて作りたいと思っているコンテンツが主に2つあります。まず1つ目は、社会問題や今日本で起きていることを題材にしたニュース番組を作ることになります。御社もすでにニュース番組を作られてはいると思うのですが、それを見ている認知度がやはり低いという課題を私は感じていて、それをより若者の目に留まるような形で作りたいと思っています。で、そこで自分ごとに捉えてもらった後に、2つ目 の, その全国の人のライフスタイルにフォーカスした番組を作りたいと思っています。で、それはやっぱりその自分がこうしたいとか、自分がこういう日本でこういうことが起きていて、こういうことに対してアプローチしたいと思っても、実際にどういうアクションを起こせばいいかわからない人って多いと思っていて、そういう人たちがわかりやすくアクションを起こせるように選択肢を増やすという意味で、そういった番組を 2つの構成で作りたいと考えています。ちょっともうちょっと具体的に欲しいんですけど、はい、社会問題って具体的にどんなものを取り扱いたくて、どんな切り口で放送したいかとか教えてください。ありがとうございます。社会問題って聞くと SDGs を思い浮かべる方が多いと思っていて、で、私はその中でもより日常に近い労働問題だったり、はい、あとはその男女の平等という面から、その視点で番組を作成したいと考えています。ちなみに今世界中で話題 の某チェーン店が、まあ、企業名言わないですけど、世界中のチェーン店がストライキを起こしている、アメリカではストライキストが起こっている、その労働問題に関してはどう思いますか。でも私の意見としては、はい、その労働もあの賃金が足りなくてストライキをするというのは一つの権利だと思っているので、はい、妥当な行動だと思っています。でも解決しないんですよ、ストライキをして。それに関してはやっぱり企業がその従業員とのコミュニケーションを大切にして取り組んでいくことが大切だと思っています、はい、でも解決しないですよ。労働問題というのはそういうものですよ。だから結論は一生解決しないんですよ、資本主義社会の現状。そうですね、確かにメディア規模とかマスコミ規模っていうとなんか偽善だろうとか、そうやって社会について良くするって言うと本当に良くならないんじゃないかって思われるそういうことを言われることが多いんですが、それでも私は世の中を少しでも良くしたいと思っていて、その先ほどもおっしゃったように確かに資本主義にある限り労働問題は治らないし、はい、男女の平等も根本的に私が生きてる時代には変わらないかもしれないけれど、一人でも多くの人の気づきのきっかけになればいいなと思って。なので具体的にどういうコンテンツを発信されるのかと思って、もし責任者だった場合にどういうコンテンツで発信したいですか。さっき労働問題に関して、あ、労働問題に関してはその労働問題に関しては自分でやりたいことです。バカにされてもそれでも続けたいと思ったもの、まあ、何なんだろう。労働問題に関しては私は3層に分けて発信したいなと思っていて、まず1つ目はその仕事がない人とか、はい、仕事を本当に探さなければいけない層、2つ目は仕事があるんだけど転職をしようか悩んでる人、はい、で3つ目に関してはもう経営者側、はい、その事業主というこの3層で作りたいと思っています。やっぱりその3層が大きく労働層を分けたときにその3層に当てはまる人が多いと思っていることと、あとはその3層に分ければより視聴者の方が見やすい番組が作れるかなという私の仮説からこういった番組を作りたいと思っています。じゃあストが起きているその某世界最大のチェーン店の経営者に対してどのメッセージを伝えますか。従業員の声を聞けっていうことを言いたいです。それはもうすでに言ってることです。ストライキでそれを言ってるので、伝わってると思います、経営者には。だけど経営者には株主がいるので。そこまで考えてみた。わかりました、あります。テレビ局でもなんかできることって感じたんですけど、ご希望されてる会社じゃないといけない理由ってありますか。ありがとうございます。私はこれがテレビ局ではなくて、御社でしかできない、決定的な理由は、一つあります。御社で取り扱っているそのチャンネルというのはポータブルサイト、どこでも見れるというところと、あとは地域によって局が変わらないというところから情報格差が少ないというところに着目しました。やはりその私の知人から聞いた話ですと、
っぱりそのチャンネル地域によってテレビだとチャンネルが違ってやっぱり入ってくる情報が違うっていうところがあるというところから、御社のどこ全国どこに行っても見れるチャンネルが変わらないっていうところを強みに着目して、私は御社のプラットフォームでやることを希望しています。このプラットフォームって他にももっと数字が取れるコンテンツがいっぱいあって、格闘技だったりとか、まあワールドカップもそうだし、その中で番組を作るってなるとその再生回数を取ることが求められると思うんですけど、どういうふうな見せ方をして再生回数を伸ばそうと思いますか？ありがとうございます。再生回数に関しては正直まだそんなに詳しくは考えられていないんですが、確かにその社会問題と聞くと見る人が減るのは明らかだなと思っています。ですので今思い浮かぶ案としては、まずその今アクティビストとして活躍されている有名な方を最初に出演していただいて、まず話題性をここから重なって、その後の視聴者の定着を促すような施策を取りたいと思っています。アクティビスト具体的にはまずそのインフルエンサーの方に、インフルエンサーだったりアクティビストの方に出ていただいて、でその後もその番組がいいと思ったそのファンの方にまず見てもらって、その後は宣伝をマーケティング戦略を使ってしていくっていう形ですね。すみません、そんなに具体名で言うとそのインフルエンサーとかどういう人？長谷川ミラさんとか、あとは辻麻子さんだったり、その社会問題に対して発信していたり起業している方のからの番組をまず作って、そこに興味がある層の方からまず取り込んで、その後に口コミなどで広げられるような仕組みを作って、一般の方にも見ていただけるような仕組み作りをしたいと思っています。一緒に働きたい人だったりとか、どういう人と一緒にいたいみたいな願望ってあったりしますか？ありがとうございます。私が一緒に働きたいと思う方は、一言で言うとやりがいを持って働いている方です。やりがいというのはすごく抽象的な表現だと思っていますので、物差しで言うと、自分の個人業務に対して個人目標があることと、あとはその会社のチームとして働くことに誇りを持っていて、チームの中で貢献することに喜びを感じている方、この2つに当てはまる方々と一緒に働きたいと思っています。志村さんのイメージする理想のチームって何かあったりしますか？ありがとうございます。私が想像する理想のチームは、お互いの弱みを強み、あとそのメンバーの強みを使って補えるようなチームだと思っています。より簡潔に言うならば、お互いの強みを最大限に活かせるチームだと思っています。まあ、弱みみたいなところを含めて、こういうところを今後こういうふうにしていきたいなみたいなのもってあったりしますか？ありがとうございます。私の弱みとしては、やらなければいけないことが2つ以上あるときに、1つのことに集中しすぎてしまうということがあります。大学生活では、私の学部ではそのグループワークが多いんですけれども、そのグループワークに熱中しすぎるあまり、アルバイト その研修期間の自己学習がおろそかになってしまった経験がありました。その経験をしてから、私はもし2つやるべきことがあるときは、常にやるべきことリストを作って優先順位を作ることと、時間を区切ってやるべきことを変える、やるべきことに取り組むことを注力しています。でもこの強みは逆に言うと、1つのことに対してとても集中できたり、集中力を発揮できるということだと思っていますので、御社に入った暁には一つ一つの業務に真摯に向き合えるという強みに変えてまいりたいと思っています。すごいガラッと何か変わったとかあったんですか？ありがとうございます。私がそのタスク管理を始めて大きく変わったこととしては、一つ一つのそのクオリティが上がったということと、もう一つはそのやらなければいけないタスクの同時並行ができるようになったということが挙げられます。今までは一つやると一つ忘れてしまっておろそかになっていたみたいなイメージだったんです。で、それをしっかりと管理して何をやらなければいけないのかっていうのを自分の頭の中で整理することによって、一つ一つのクオリティが自然と上がったみたいな感じなんですか？なるほど、わかりました。ありがとうございます。好きなメディアコンテンツと嫌いなメディアコンテンツあったら教えてください。ありがとうございます。私が好きなメディアコンテンツは YouTube になるんですが、その長谷川ミラさんのチャンネルがとても好きです。というのも、それは社会問題に対してすごく発信している方っていうことと、私自身が長谷川ミラさんがとても好きなので、その本人、自分のロールモデルの
素顔に迫ったというところでとても好きです。社会問題広いで具体的には長谷川美奈さんが発信しているものとしてブランドをやられている方なので、はい、発信というか自分が思うことです。自分が持っている社会問題、はい、どこに共感しているのかというのをちょっと具体的に。社会問題というところに共感しているんですが、私が最も長谷川美奈さんに共感しているところとして、そのより多くの人にもっとそういった視点に気づいてほしいというところで発信している。どういった視点ですか。その社会問題について発信しているという視点で、彼女が発信しているのは、はい、ファッションブランドをやられている方なので、はい、ファッションのサステナビリティだったりとか、あとはジェンダーについて。わかりました。じゃあキラリコンテンツメディアってどうですか。キラリコンテンツに関してはお笑い芸人の方がすごいいじめられるようなコンテンツというか、いじられるコンテンツが私は嫌いです。なるほど。じゃあ自分だったらどうします。お笑い芸人さんを使って自分だったら、その確かにお笑い芸人さんがいじられてるって言ってもお金をいただいてやっていることだと思ってるので、彼女彼らはその痛みに感じてないと思うんですが、その誰一人痛みが伴わない、心の痛みが伴わないプログラムを作ると思います。具体的には、具体的にはその誰かがその嫌そうな顔をしていることで喜ぶのではなくて、幸せそうな顔をして喜ぶっていう視点からプログラムを作りたいと思います。具体的な方です。具体的にお笑い芸人、すみません、自身がお笑い芸人の方の知見が浅いのでちょっと考えられていないです。このチームが一番良かったみたいなっていうところって、ご経験されたチームの中でどういったチームでした。ありがとうございます。私が一番今までに経験した中で良かったなと思うチームはアルバイトの中でのチームでした。というのも私は主に朝のシフトに入っていて、私は朝のメンバーのチームワークがとても良かったと思っています。どうしてそのチームが一番良かったかというと、そのチームの中でも心理的安全性が保障されているという点で一番いいと思いました。と先輩が後輩のことに関してとても指導に厳しいだけではなくて、ちゃんと一人の人間として認める中で、その働いていく中での不安を共有できるだったり、あとは先ほども言ったようなそのお互いの強みでお互いに弱みをカバーできるような強みを最大限に活かせる環境だったので、私はそのチームが一番良かったと。やりがいを持っている人と一緒に仕事したいみたいなってことを言ったと思うんですけど、そのチームでは皆さん持ってたんですか。はい、持たれていました。なんか具体的にどういうところで、お互いがそのやりがいがあるっていうふうに感じたっていうのを、感じてました。ありがとうございます。私がそのやりがいというところで先ほど触れたその個人の事業目標というところで言うと、定期的にあるワンオンワンの目標を常にその朝礼で共有することが義務付けられていたので、お互いに毎日回のシフトで業務に対する目標を持っていたと思っています。もう一つはそのチームワークで行動することに対して喜びを感じるという点では、やっぱりその心理的安全性が保障されている中で自分のパフォーマンスを最大限に生かそうだったり、そういった思いが感じられていたので、私はチームワーク、自分の観点からもやりがいを持って働いているというところに出していたと考えています。ありがとうございます。わかりました。広告業界ってどこでも、すごいいろんな人が受けに来ると思うんで、なんかもうちょっと角があるような方が、なんか社会問題とか結構誰でも言えちゃうので、基本的にその人が言いそうにないことをということをまず意識された方がいいのかなとは思ってます。でその中でなんか僕はすごいいいなと思ったのは、スイスに留学してたことってなかなかいないと思うし、なんかもっといろいろ他にも経験されたことって絶対あるはずなので、なんかそういうところをもっと言えるようになったらなんかもっと良くなるんじゃないかなと思ってます。もう一個受け答えのところでもなんかちょっと本音で話せてないっていうのをすごいなんか感じていて、一回でスッと入ってこないんですよ。そうです、もうちょっと本音で言えるようになれば面接官の心に刺さるようなことが言えるんじゃないかなと。ごめんなさいにしたんですけど、やり方によっては全然あると思うので、これを機にうまくいくようになったら。はい、ありがとうございます。だいぶ緊張されてました、はい、最初から。はい、
けど、多分いろいろお話ししていく中で結構緊張はほぐれてきたのかな、特に皆さんのおかげが。皆さんのおかげじゃない、全然翔太君の根源。全体観点のところでいくと、やっぱり各質問に対して答えてる回答の、質みたいなところなんですかね、具体性の部分がやっぱり薄さみたいなのはまだまだあるのかなというふうには思ってます。で、あとなんかその弱みを伸ばそうとしているかみたいなところのお話もいただいていたかなというふうに思うんですけれども、それに対してなんかその弱みに対しての根本の解決になっていない部分があったりするのかなっていうところもちょっと気になった部分ではあります。こういうの観点っていうよりかは、どちらかというとそのフォーミーみたいな部分が少し強めな部分があったのかなというふうに思ったので、ただ実際いろいろ多分今まで経験されてきたことって本当に人のために動かれていくとかもたくさんあると思うので、それを伝え方で十分にカバーできるかなと思うので、はい、頑張っていっていただければなというふうに思っています。いい面は元気、場数を踏んでいる、物おじしない、それはもうどんどん伸ばしてください。大変すべて全体的にですけど表面っぽいんですよね。内側から湧き出るものが感じないんですよ。表は綺麗だけど裏どうなってるのか見えないみたいな。会話としていいのって抽象と具体の割合で言うと抽象3の具体何ぐらいがちょうどいいですね。で今回西村さんの話って抽象 95% の具体 5% 具体性がないので、抽象的な話は聞きたくないんです、正直。だから、ね、全体的にスタバ色が強すぎるんですよね。なぜかというとなんか接客っぽいんですよ。あと毎回ありがとうございますっていうのはちょっとしつこいですし、ありがとうございますの価値が薄れるんですよ。だからありがとうございますは言わなくても大丈夫です。もっと伝え方がやっぱり自分一人の話じゃなくて仲間とどういうふうな接し方をしたのかというのを伝えます。これはスターバックスもそうですし、留学において70人のグループにおいても人とどういうふうに接したのかっていうところをもっと聞きたい。で中にはもちろんモチベーションマッチャーとかいるので、それとどういうふうに接したのかっていうのも、メディアとかコンテンツとかって作るのは一人じゃないわけですよ。いろんな人が関わっていて中にはもちろんモチベーションマッチャーとかいるんですね。そこをどうやって引っ張れるかっていうのがすごく大事なので、その話をもっとください。あと前提知識がですね、癖があって、私たちが知ってるでしょっていう風な自分の世界で話してることがあるので、なんかあまり優しくないですね。例えば僕は申し訳ないけど長谷川さんのことは知らないんですね。もちろん辻さん超有名で知ってますけど、つまり結構自分で突っ走るタイプだなと思ってしまって、なんかあまり人に対して優しくないなっていうふうに思いました。日頃から社会に対してもっと興味を持った方が良くて、労働問題これすごく重要です。労働なら労働ではっきり言ってもらって、労働の中でもどういう話に興味があるかっていうのもちろん解決はできないんですけども、解決できない中で自分だったらこうするっていうアイデアがもっと具体性が欲しいので、じゃあ経営者に対してどういう風なメッセージを出すのかっていうのをもっと具体的にください。志望動機がですね、やっぱり内側からこう湧き出るものじゃないと嘘くさくなっちゃうんですよね。なんで具体的に自分がこういう体験をした、だから今こういう価値観を持ってて将来こういうことをしたいと思ってるっていう、この過去現在みたいな一貫性で、過去自分がどんな具体的な経験をしたのかっていうのをもっともっとはっきりした方がいいので、就活生結構抽象的になりがちなので、意図的に具体的にするっていうのははっきりさせた方がいいと思いました。もう言いたいこととして大枠はやっぱり今井さんと同じような形になっていて、やっぱり過去の経験とか価値観みたいなところが今の自分を形成しているっていうのはこれも間違いないので、その価値観を持った上で今の自分が何をしたいのかっていうところをしっかりと言語化できていればうまくいくことも多くなるんじゃないかなというふうに思ってます。就職活動結構きついなとかそういうことを感じられる方もいると思うんですけど、やっぱりこうやっていろんな人と会えるいい機会なので、本当に就職活動楽しんでやっていっていただければと思います。学生に近いことって、過去の自分の体験でそれがあるから今私はこれがしたくて、だからそれを叶えるためにはあなたの会社がダメなんですっていう、その通過の性が、あると話が、しっかりと通って面接官も話としても聞きやすいのかなとは、思ってます。今日修正していただければ面接もできるんじゃないかと思ってますので頑張ってください。ありがとうございます。ということで本日は皆さんありがとうございました。下の概要欄に皆さんの SNS であったりとか採用リンクが貼ってあるので、よかったらぜひフォローであったりチェックお願いします。お疲れ様です。お疲れ様でした。やっぱ宮見さん怖かったですか？いや、めっちゃ怖かったです。こんな来んのかと思って確かに、こんな来るんだってね。忖度なくって感じですよね。普段の面接あんまり言わないですもんね。普段はあんなに詰められたことなくて、結構愛想で乗り切ってたのかなっていうところ、なんか志望動機が嘘くさいって言われたのがちょっとムカついたんですけど本当に言ってるのに嘘くさいって言われたので、なんかどうしたらいいかなっていうところはまた検討していこうと思います。確かにね、僕らも全力で応援するので引き続きよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。